はい、始まりました。始まりました。ラジオ。人生思考が多い。はい。やっていきましょう。やりましょう。司会は、太陽とシスコムーン、アラバキと。フィッシュソーセージ、中野と。ホメラを買って、なんか、文字プロットとかやろうかなと思って。あ、持ってんだ。持ってんだ。うん、止めるなら今って感じ。買います。うん、止めなくても、うん、あのめちゃ高ポメラ。めちゃ高ポメラ。6万ぐらい。6万ってびっくりだよね。うん。文字を打つためだけ。ワープロ。まあ俺もポメラ持ってますけど、でも6万じゃないですからね、さすがに。古い方のやつを持ってるんですけど。うん、ポメラ買いました。うん、使うのかどうかはね。こう期待です。そうですね。うん、もう iPad がね、あると iPad とね、そのキーボードで事足りてしまうんだよな、みたいなとこあるんだけどね。うんうんうん、正直。じゃあ、まあ、お便りやっていこうかな。はい。人種子ネーム、ジェレミーさんから。ありがとうございます。中野さん、荒垣さん、手塚さん、はじめまして。数ヶ月前よりこのラジオを知り、今絶賛過去回を視聴中です。大変ありがたく毎日楽しませてもらっています。今回私が皆さんにお聞きしたいのはネットミームについてです。皆さんはネットミームを使いますか？どんなミームが好きですか？私は面白いと思ったミームならそれの字面が乱暴でない限り特に由来など気にせず使ってしまうのですが、皆さんは自分が使うときにミームの由来など気にされるのでしょうか？ちなみに私が好きなミームは誰かのせいにしたいが自分の顔しか思い浮かばないです。理由は割と普遍的に誰もが抱くはずの感情なのに、意外とこのミームに出会うまで似たようなセリフに出会わなかったし、自分でも思いつかなかったからです。最近知ったのですが、このセリフには続きがあって、開き直った私は他人を責めるしかありませんと続くらしいです。そこまで開き直れたら強いですね。ではまたいつかということで、ありがとうございます。ありがとうございます。そうね、ネットミームね。ネットミームはまあ普通に使ってると思いますよ。うん、ネットミームっていうか、ネットミームって言葉さ広すぎるよ正直。ネットミームっていうか、好きな漫画の言葉を引用してるのもネットミームに入るわけ。まあそうだよね。ミームっていうあれでね、ネットで使われてるミームだったらネットミームになっちゃうんじゃないかと思うけど。ネットで使ってるっていうか、俺と俺の友達の間で使ってるというか、なんだろう。別に俺はインターネットに帰属した意味や、ね、うん、意識はないがって感じなんだけど。まあまあまあね。でもネットで、その、うん、なんだろう、消費してるわけじゃないですか、その。そうなるとネットミームっていうことにもなる。このさ、ネットミームってさ、例えば画像とか動画だってネットミームなわけじゃん。あと、なんだろう、状況とかもネットミームだったりするしさ、その、ネットにその連綿と伝わる、その、なんだろう、文脈みたいなことすべてネットミームっていう話になるわけじゃん。ネットでコミュニケーション、ネットで発生してるコミュニケーション全部ネットミームに含まれちゃうの？じゃあ。まあ、その、大きな観測、あれするとそうなるのかなって思う。例えば俺が見せますかとか言うのもネットミームってこと？まあ、そうだろうね。そうなんだ。うん、おいおいおい、死ぬわ、あいつとかもネットミームってこと？ネットミームじゃなくて、まあ、バキの名言引用だろっていう話じゃん。まあ、そうだけどさ、その、うん、今俺たちのさ活動は全てネットでもう完結するわけじゃん。そうだね。だからそれってその漫画から引用されたネットミームっていう話になっちゃうんじゃない？漫画を出自とするネットミーム。うん、うん、だってそのさ、本当にネットだけでさ、そのなんかあれされるものってどんだけあるって思うよ。そのネットミーム 100% ネットミームって言えるようなものって。でもなんだろう、その、うん、誰かのツイートとかさ、なんだ、うん、あれじゃない？あの、ニコニコ動画のアラバキさんが好きなやつ、風吹いてきてる確実にとかはネットミームなんじゃない？いや、まあそうだね。それ、あれ、でもあれ、カバオくんとかもあるわけじゃん。その、アンパンマンのカバオくんとかさ。アンパンマンのカバオくんはよく知らないですけど、その、まあ、感じるやつ。そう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 。カバオくんが言ってんだよね、その、風吹いてきてるとかね。そうなの？うん。カバオくんにそういうセリフがあるの？あれって。いや、ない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 けど、うん、その、あの、それを、あの、おちょくるやつで、その、うん、その書き込みの引用をカバオくんの永遠に合わせてやってるみたいなのがあったんだよね。だからカバオくんとそのなんだろう、その書き込みは結構不可分になってるというか。あ、そうなんだ。うん、セットになってるみたいなところあるんだよね、やっぱり。アスキーアートとかはなんか、まあ、ネットミームって感じのイメージあるけどね、なんか、うんうん、ヌルポガとかネットミームなのかな、ね、ヌルポガとかもさ、うん、ヌルポガもさ、なんかそのなんだろう、なんだ、プログラミング？うん。あの、ジョークというかね。うん。ってわけじゃない。あ、そうなの？
いや、わかんない、うん。そうなんですか？ヌルポは、そう、ヌルポインターのなんか、例外なんで。そうだよね。プログラムのみですね。うん、あ、そうだね。プログラミングのジョークというかね。うん、今ちょっと俺、ドキドキしちゃった、自分で。そうじゃなかったの。何の意味もない掛け声かと思ってたけど、そうじゃないんだ。まあ、何の意味もない掛け声っていや、何の意味もない掛け声っていうギャグでもあるんだけど、うん、その、なんか、じゃあなんでそういうその言葉を使うかっていうと、その Java のうんちゃらでとかそういうのあったりするんですか？RW なんたら食わせ藤子みたいなのが、キーボードを横にガーってやった時みたいなのが由来してる、うん。それがヌルポだと思ったっていうことね。そうそうそう。なるほどね。うんうんまあ、そういう感じでね、うん、だからそのヌルポがですら、その、なんだ、元ネタがあったりして、それはそのバキのような、バキからの引用みたいな感じなわけですよ、その。うん。うん、だからもう、ほぼ全部、ネットミームと言ってもいいんじゃないのかなって思う。だとしたら、じゃあ皆さんはもちろんネットミームを使っているということですね。そうだよ。そのネットミームから逃れることなんてね、ネットにいる限り不可能なんですよ。うん。ネットにいるんだから。うん。でも、ね、ネットミームを使うときにじゃあ何か考えたりしませんか？これ言っていいのかなとかさ。ああ、そりゃそうだよ。それはまあもちろん、それはでもさ、すべてじゃない？その普通の言葉というかさ、例えば F ワードを使わないみたいな話とかさ。うん、俺、なんかそのツイッターで書く文章とかはさ、ツイッター文章だなって思ってるしね、そのなんか、うん、句読点みたいなのにさ、そのあんまりあれしないとか。〇〇なんだよな、とかね。うん、とかね、そうそうそう、うん、句読点の、当点をあんま打たないとかもさ、うん、そういうツイッターっぽいって、チャットっぽいっていうのかな。うん。うん、文章とかを結構、その、心がけてるというわけじゃないけど、そういう書き方が多いな、俺はって思うし。うん。うん、これね、かなりネットミーム感あるなと思う。自分でも。だからそういうのとかを含めていくと、自分の文章ですらネットミームだし、うん、だからそもそも全て俺が打ってる、ツイッターで打ってる文章は全てネットミームって言ってもいいんじゃないかと思う。と思いました、私は。荒巻さん自身がネットミームだってことですね。そう、俺自身がネットミームとなることだっていうね。うん、今、ミームをまた回、そうだね、うん、最後のネットミームをね、やってくれたわけですけど。うん、手塚さん、ネットミーム大好き。大好きですか？大好きですけど、どうかな、でも、やっぱネットミーム、どっからネットミームなのかってよくわからなくなってる気がしますよね。うん、そうだよね。見て、好きなコピペとかっていうの、うん、なんかネットミーム使うとさ、やっぱさ、自分が何感じるかっていうとさ、身内ネタって感じが使ったりする、うん、その分かる人にしか分からないというか、うん、そういう、うん、ある種の仲間意識確認したり、貴族意識みたいな、所属意識か、うん、みたいなものを感じたりとかだからさ、うん、逆に言えば例えば何だろう、南J用語とかさ、はいはい、何なんて言うんだっけ、何時用語なんとかんごとか、あ、語か、そうそう、なんとかんごとかさ、うん、そういうやつとか、うんうんうん、でなんか全然よく知らないんだけど、何時ってなんか野球のなんかなんだっけとかさ、なんかそんぐらいのふわっとしたなんかなんだけどまあまあそうだね、うん、でもなんか、うん、なんだろう、その何時用語っていうぐらいだから、そういう用語を使うってことは、うん、自分は何時に所属してるじゃないけどさ、そこ、うん、そういう場所にいるんですっていう、そこから引用してるんだよというね、ようなことなのかなって思って、うん、でも別にそんなつもりないから全然、ないんだったら使わない方がいいのかなとはちょっと思いますけどね、自分では、うんうんうん、だからまあ結構さ、配信者とかでもさ、うん、あれだよね、その結構差別用語みたいなのをさ、うん、カジュアルに使われすぎたおかげで、それをなんか元を知らずに引用しちゃって、なんかめちゃめちゃ謝罪するっていうこともさ、結構あったりしたじゃん、最近も、うんうんうん。だから、まあ、その自分が使うときは結構注意しなきゃなというかね、その使われた側、言われた方はさ、うん、そのなんだろう、その俺は知らなくてとか言われてもさ、その仕方のないというかさ、そんなん知らねえよって感じになるだろうってさ、なんかやっぱりその引用みたいなのはかなり気をつけなきゃいけないなというか、ね、言葉を使うのはね、気をつけなきゃいけないな。このジェレミーさんもそれの字面が乱暴でない限り由来など気にせず使ってるからさ、 ね、うん、その字面が乱暴かどうかっていうことでまず第一判断は下してるんだろうけど、でも ね、うん、その字面が一見乱暴じゃなくても、そうそうそう、もしかしたら由来、発祥の由来みたいなこととかをやると、うん、文脈を見ると結構攻撃的なね、その、そうだね、なんだ、最近だと、最近でもないけどさ、嘘松っていうさ、うん、言い方がさ、あ、そうだね。なんか、いいのか悪いのかみたいな。うん、まあ、いいのか悪いのかっていうか、おそ松さんファンの対する、そうそう、うん、なんだ、馬鹿にするような意図で、生まれてきてる言葉だから、うん、なんかその、そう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 。その、
まあ嘘松っていう言葉面白いけど、うんうん、でも、うん、そうだね、それをずっとこすり続けるのってやっぱりあんま良くないんじゃないかっていうね、うんうん、そうだよね、うんうん、それごもっともだなと思いますけどね、うんうんうん、そうだと思います私、うんうん、なんかすごいさ、嘘松が進化してさ、うん、次もう松っていう感じになったりしてんじゃん。その嘘すら抜けてさ、うん、真実松、本当松とかね。そうそうそう、うん、それってなんかなんだこの文化はっていう感じになっちゃうというかね、うんうん、なんかその嘘松っていうのはまあその100歩譲ってね、そういうような状況がいっぱいあってそういう感じになったのかなっていう感じがするけどさ、なんかもう本当松とかになるとさ、うん、どうあれしていいか分かんないよっていう気がするというかね、うん、ただ単純にそのバカにするためだけにおそ松くんのさ引用がされてるというかね、うんうん、そういう感じになっていってるわけだよね。その本当松ってそのさ、なんかパッと聞いた感じではさ、なんだろう、何も悪そうなところなさそうだからさ、うんうん、まあ使っちゃう人とかもいるだろうけどさ、それで悲しむ人もね、もちろんいるだろうしっていう。そうですね、うん、うん、なんで毎回待つとか言われなきゃいけねえんだよみたいなさ、まあそういう憤りを感じてる人もいるでしょうね、うん、きっとね、いるだろうねと思うよね、うんうん、まあまあだから使わない方がいいなと思いつつも、うん、使っている人になんだろう、どうなんでしょうね、どの程度のそういう気持ちなのかっていうのは結構難しいな、なんか、うん、うんなんか自分の中であんまり、まあ俺は嘘松とか本当松はその、うん、身の回りで流行ってないから使ってないだけだなって気がするし、そのなんだ、例えば見せますかとかさ俺言うけど、そういうで見せますかとかもさ、なんだろう、バキのことが大好きだから言ってるのかって言われると、うーんみたいなとこあるわけですよ、そのなんか、うん、それそういうなんだろうな、自分の雑な引用とかさ、うん、なんか雑なこと言ってキャッキャしてるわけですよ俺もインターネットでね、なんかだからなんだろうな、うん、まあなんだろうなっていうか、雑なこと言ってキャッキャしてるなってことですね、それを、そうかも、うん、肯定をすることを別にしたいわけじゃないんだから、うん、いいんだけど、そのうん、うんなんかね、いいことしてると思ってやってるわけじゃないっていうかね、その。なんかをバカにして楽しむってことは日常的にやっとるなっていう感覚があるんですよね、うん、自分の中にも。その、ツイートするかどうかは置いといてね、なんか。うん。うん、その、例えば、モグラ人間とか言ってキャッキャしてましたけど、モグラ人間だって、うん、まあ、いろいろバカにしてるよと思うんだよね、モグラ人間って。替え歌だし、替え歌がそもそも、そうそうお前バカにしとるやろみたいなさ。そうそうそう。うん。うん、そう。だって俺ニコニコ動画で空耳のさ字幕とか見てさ、うん、もうその空耳が自分の大好きな曲だったのにさ、うん、その空耳のせいでそれ聞くためにさ、それが浮かんじゃうようになって本当に迷惑みたいなことさ、別の回の時に言ったんだよ俺、別の回の時に、うん、それと同じ口でモグラ人間がさ、うん、キャッキャキャッキャしてんのよ、そうそうそう、最悪って感じじゃん、最悪だよそんなの、うん、でもそれを正当化しちゃいけないよ、そのそうそう、これはみたいなことを言っちゃいけないとか、ね、そうなんか、うん、そう、これは別でとかはないので、そうない、そのスマップファンがその怒ったらごめんなさいって謝る以外にないというかね、そうだね、そう、だからそれだけ、まあまあ謝る、そうだね、まあ謝るとは思うけど、うん、俺も謝ると思う、単純に謝るとは思うけど、うん、不快にさせてごめんなさいとは言う、そうだね、うん、どうですか手塚さん、あどうですか、こうも分からないですけど。そうですね。なんなのかな。でも、やっぱ出自によってなんか他人に対してすごいね、嫌な気持ちにさせるとかっていうのは全然あると思う、ね。恐れはありますよね、全然ね。なんか陰無語録みたいなやつとか使うのはどうなんだとか。うんうん、でもそれはなんか気づかずにも使ってる人とかやっていると思うんで、うん。気づいたら使えなくなるってことなんですかね、多くの人は。うん、知らないだけで。そうですね、うん、なんか、まあ、でもやっぱ人とぶつかったときに、やっぱりそこに初めて意識をするとかっていうのはあるかもしれないし、うん、まあ、それはぶつかるまでやってもいいんじゃないかなっていう気がしますけどね、まあ、そう、だから僕もやなんかどうなのかな、やっぱ、例えば思うんですよね、なんか、尊敬する人物、うん、アドルフ・ヒトラー、虐殺行為はノーとか、大好きなんですけど、うんうん、でも、あれを本当に最初に書き込んだ人とかを、すごい嘲笑ってるんじゃないかなって。うんうん、そうですね。
そうだよね。うん。とかっていうのはあったりします、ね、なんか、その、陰夢語録とかもさ、インターネットですごいニコニコ動画とかで流行ってて、まあ嫌だなと思ってたんですけど、その、うん、で、そういうのを使って実際に、なんだ、いや、それやめてくださいよっていうような体験、ぶつかりがあって、気づいてやめるのかもっていうのはまあ確かにそうだなとも思うんですけど、うんうんうん、それと同じぐらいというか多分それ以上に成功体験をすごく感じてるからそのコミュニケーションによるずっと使い続けるんだろうなと思うんですよ。 ね、それでキャッキャするのが楽しかったり、うん、お前もそれ分かるみたいな感じでキャッキャできてるから、うんうん、やっぱ楽しくて使ってるんだと思うからなんか、うんうんうん、まあ水差し言葉水差し言葉ってもねえな、なんだろうな、そのやめてよっていう普通に不快だよっていう言葉に出会ってたら、うん、まあでもそうだね、そういうことでしかないんだなとは思うんですけど、でも、うん、なんか成功体験もきっとあるんだろうなとは思うんですよね。あ、うん、そういえばあれですよね、今思い出したのが、うん、あの恋の二のうちがね、うん、僕の書いた4期に書いてそういえばそうだわ、あのアマハンっていうねネットミームの中でやち、ね、うん、ものすごく引用してるんですよ、ね、かなりでっかい引用してるからねそうそう、うん、なんかそれでは一生恋愛はできないですね。恋はお互いガスの関係を結ぶことに合意した甘い犯罪なのですから。そんな言い方してないんだよな。ツイートなんだよ。いや、してるよ。俺はもう聞こえてたやつの声がって思ったけど、うん、まあそういうことね、うん。いう言葉があって、まあこれなんか本当ね、バカにされる文脈でずっと使われてたんですけど、うん、僕は甘犯は言ってるけどそんなに間違ってないんじゃないかなっていう甘犯を擁護するというか、甘犯は結構なんかちゃんと本質的なことを言ってるんじゃないかなっていう。うん、そうだね。なんかその、うん、ネットミームの使われ方に物申すっていう意味で引用したんですよ、ね、うん、でも今手塚さんがねニヤニヤしながら言ってますからね言い方が面白いんですよね、うん、なんか言ってることは間違ってないけど言い方が面白いっていう、うんうん、そうだね、うん、でもさ、そう、それ言い方があれするのさあのウェブルールもクソくらいだもんさ、うん、言い方でねそのあれされてたじゃあわけじゃないですか。まあそうですね、あの確かにウェブルームのクソくらいだ、俺が嫌だと言ってる。言っているもんね、うん、そう。その言い方によってね、そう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 。言い方が面白かったんでね、うん、やっぱ、そうそうそう、言い方が面白いと、やっぱみんな一緒にそれを繰り返して言いたくなってしまって、それがミーム化していくっていうね。で、ね、うん、そもそも何を目的で言われたのかとか、そこの部分はなんかちゃんとなんか共感できるものであったり、うん、なんかそうでなかったりっていうのはすると思うんですね、うん。そうなんだよな。なんかまあネットだとネットミームってなるけどさ、そのあんまりまあ最近は、あの詳しくないですけど、その今年の流行語大賞みたいなとかもさ、なんか別に文脈から切り離されて、その真面目な文脈で言われてる言葉とかもなんか流行語としてさ、なんだろう、雑にみんなに多分いろんな場所で言われたりとかしてっていうことはあると思うから、ネットじゃなくてもね、なんかどこにでもあるんだろうなと思いますね。そういうちょっと面白い言い方をみんながどんどん口々に真似して遊んでいくっていうようなことはね。まあ、そうでもね、あれですね、そうだけ思っていくと、なんかそのちょっと面白い言い方をなんか意図せずにやってしまった人の真似をし続けるって、うん、まあ、典型的ないじめでもあるんで、そうですよね、そうだよね、なんかまあそういうところになんか引っかからない、何も引っかからずに言えるかっていうと、やっぱな、気にし始めるとそうなんだよね、ちゃうなっていう気がします、ね、うん、気にせずにいられるのはやっぱりそれで傷ついてる人の姿が見えない場所にあるからってことですからね、見える場所にいたらやっぱり言えないと思うんで、うん、うん、そう、だからまあそれが難しいんですよ。やっぱりなんか面白いと思ってしまう気持ちと同時に、ちょっと傷つけるものであるっていうのを認識もあったりして。ほのかな罪悪感がね、やっぱ。そうそうそう。うん、なんか何も言わない方が正解なのかっていうと、うん、でも面白いとは思ってるんだけど、みたいなっていうところのなんか塩梅をちょっと気にしながら、そうだね。っていう感じはありますね。なんか全く言わないわけじゃないし、うん、とはいえ、無邪気に言ってもいいのかっていう葛藤はあるので。うん、そうだね。まあだからなんか、そのこのネットミームみんな流行ってるけど、あんま言わない方がいいんじゃないですかみたいな声を聞いたら、そうだなって思ったらそれは言わなくなったりってことも全然あるし、まあ新たにネットミームに出会っておもろと思ってそれを言い始めたりとかもあるし、なんか日々どっちもやってるなって感じはありますけどね。なんか、そう、まあそこもそういう感じの気はしますけどね。なんかやっぱり人とぶつかってなんか言い方を変えるとかっていうのは、それはそれで意味があることなんだなって気もしますけどね。そうだね。もうやっぱなんか自分、みんなが知ってる何かの 何かにかけてものを言うとかってすごい好きなので、うん、僕もて、なんて俺くんがとかすごく言いたくなるんですよ、ね、そうだね。何が面白いんでしょうね、それの。何が面白いんだって思うけど、面白いんだよな、うん、それ。面白いんですよ、ね。分かちがたい。
何なんだろうね、うん、まあ、極真界や君蛇のね引用ネットミームを皆さんぜひぜひでもないのか分かんないけど悪意ある引用ネットミームやめてくれって感じでも悪意ある引用ネットミームはやめてくれなんてね、そんな無理なんですよ、うん、今はもうそういう話をね散々した後で、ね、悪意も善意もねごちゃ混ぜになって、うん、ごちゃ混ぜになってんの、ね、俺が嫌だったら俺が頑張って嫌だやめてくれって声を上げるしかないっていうね、それはそう、そう、うん、他のやつで言うと、あれですね、あの、エッチなエッチと、エイコの上にね、うん、あの、すべてのものがエロいか逆にエロいかしか思えないっていうやつは、ネットミーム化してもおかしくない。確かに、そうかもしれないですね。俺たちがめっちゃ画像レスでやるか。確かに。なんか、有名な人、バズってるツイートとかに画像レス。画像レスやるか。いいね、リツイートみたいな感じで。俺自分でやろうと思ってたのがさ、なんだろう、うん、君の戦争、僕のパンとかさ、自分でパン食べるときに写真をあげようかなとかね、うん、そういうおちゃらけをやろうかなとか思った時期もありました、やっぱり。うんうん、だけど、しなかった。しなかったですね。そんなところですか？インターネットミーム。うん、かな。でも、まあ、結構やっぱりそういうのを漫画の中にいっぱい入れちゃってはいるんですよね。パロディーとか好きですもんね、手塚さんね。そうそうそう。だから、ボクシングの第一話もなんかあれなんですよね。あの、敬礼得意技っていうなんですけど、これかなり昔のネットのコピーペーかなと思ってます。やっぱり昔のインターネット表現するために自分の中で最適なのはなんか、そのミームを引用することだと思ったんですけど、伝わってるかどうかわかんないです、ね。何にもわかんないですね。うん、ミームのさ、引用はさ、やっぱさ、どうしても今を書こうとすると、ミームの引用絶対しちゃうんだよな。なんかそういうインターネットミームではないけどさ、その、自分の時にあったそのもの、なんか、すごく心惹かれるものをさ、その題材に、作品にしようとしたりするからさ、だから現実の事件とかを元に、あの、漫画を書いたりとかは結構あるし、僕も。うん。うん、そういうのとかを、やっぱやっちゃいけなかったかな、みたいなのもあるよ、もちろん。うん。うん、こういうのやんない方が、よかったかなみたいな気持ちで書いたりすることもある。うん、うん、そうね、引用っていうことですよね、うん、だから大きくね、うん、そうそう、引用なんてさ、もう全てと言ってもいいと思うけどさ、うん、邪気をはらんでるんだよ、どんな時でも、うん、引用するということ自体がさ、そのそうか、うん、そう、それはそうだと思ってほしい、みんなに、うん、もう引くということ自体が邪気をはらんでいる、うん、あ、そうなんだ、うん、と俺は思ってる。へえ。それぐらいのね、その覚悟でやってくれや、みんな。な。それは、うん、なんだ、うん。それはどういうことなんですか？その、開き直れって言いたわけじゃないでしょ？だって。開き直れってわけじゃないけど、うん、意識しろってことだよね、その。それは覚悟を持てってことですよね。うん、まあ、それはそうだ、うん。そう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 、うん。覚悟を持ってさ、そんなくだらないこと言ったのってさ、うん、思うかもしんないけど、うん、その、全く無自覚よりかはマシだと思う。今、邪悪かつ叱られて傷つけるかもしれないことを俺はやっているなぁという自認を持ってくれってこと？そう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 。俺がさ、そのなんか、いいないいな、人間っていいなのさ、うん、替え歌をしてさ、うん、その、したときに、めっちゃくちゃ怒られる可能性はあるなっていうことだよね、まず。うん、その考えを頭の中から消してはいけないよということだね、その。なんで消しちゃいけないんですか？消したら、うん、その、怒られ、実際に怒られた時に、狼狽したり、うん、あの、集体を晒すからですね。ああ、じゃあ備えておくということね。うん、そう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 、怒られた時に、確かに私が悪いございましたっていう思いにすぐなれるようになれってことだね、その。なるほど。うん、なんか変な言い訳しちゃうかもしんないじゃん、その、急だとさ。うん。いやいやいや、こんなみんなやってることだからとかさ、うん、言ったらさ、かっこ悪い、ダサいですよ、それは。うん。あ、ってことじゃないですか、やっぱ、うん、なるほど、うん、うん、じゃあ見つからないうちは悪いことやってていいけど、ね、見つかったらちゃんと謝ろうっていうことですか、これは。それはまあそうかもね、俺が言ってることはそうなのかもしんないよ、うんうんうん、結局のところ、うんうん、なるほどな、うん、まあでもその怒られるときにうろたえてそのな二次被害みたいなのも起こすなってことだよね、そのなんか。そうだね、うん、だからいやいやいや、そんな悪くない、むしろ悪いのはそんなこと言ってくるお前だろみたいなことはやっぱ良くないじゃん、うん、そうだね、うん、そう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 、うん、まず罪の所在っていうのを明らかにしとこうという、うん、確かにね、うん、
なるほどな。まあそんなとこですか、ネットミーム。どうですか。私の言わんとしてることはね、こんな感じですけど。そうだね。どんなミームが好きかな。どんなミームが、でもネットミーム俺漫画でやろうってこと全然思わないな。手塚さんはガンガンパロディーとかやるけど、俺全然思わないな。手塚さんはそのさ、狂犬だからさ、結構こう見えてその、もうガンガンやるなって思ってね、結構びっくりした。ガンガンやりますよ、そう、8月のコミックビームに出るやつもいろんなパロディが入ってる、皆さんもあの楽しみにしててください。最近書いた、そのプリマジの二次創作漫画とかも、これネットミームの入ってるやつだし、その、まあ、これどういう内容かはあんまり言わないけど、ネットミームの入ってるやつだったんでね、その、結構有名なネットミームをそのテーマにしたりとか、そのコミティアで書いたやつとかも、なんかその、富士の樹海とかの、その、なんか、有名なね、その写真があって、それを元に書いた漫画とかあったりとか。呪ってやる、祝ってやるみたいなやつですか。そう、うん、それの話とかを書いたりとかね、その、そういうのやったりする。するんだよね。結構中野さん以外は結構 やりがちというかね。そうかい、なんか読んでても俺そんなにむしあのどっちかといえば好ましく思ってないかもぐらいですからね、そういうそうだよね、ネットの用語をキャラクターたちが言うことに対して、ケツが軽いよね、まずそういうことはさ、それやるのって、ケツが軽いのはすごい、あの俺ももうそうだなと思うし、なんで嫌なのかっていうのがね、なんかうまく言葉にまだできてないですけど、今ふと思ったけど、自分でもやらないし、やってるのを見るのもなんかなんだろうな、まあ世界観とか作品のあれにもよるんだろうけど、なんかあ、ここもインターネットだったんだみたいな気持ちになるんだろうな、この漫画も、この漫画も俺がいつも見てる SNS とかインターネットの延長線上なんだっていうことがあんまり、あの嬉しくないのかも、自分の中で。なんか今時のこのなんだ、あざまる水産とか言うんでしょ、多分そういうのをなんかおじさんみたいになってきちゃったけど、そういうのを言わせるのとかも、なんかなんだろう、それリアリティ描写としてやってるのだったら別にそうなんだって思うけど、なんかリアリティ描写っていうよりはなんかなんだろう、シンプルなユーモアとしてなんか出てくるのだと、なんか、あ、作者じゃんとか思っちゃうのかな、なんだろうね、なんかでも目が覚めちゃう感じがして好きじゃないのかもしれないですね、もしかしたら。なるほどね、ちょっとメタ的な視点に一瞬自分が引き戻されちゃうというか、作品から。まあそうだね、作者じゃんっていうね、思いになってる。まあでもそういうところでそのさ、なんだろう、現実に引き戻すっていう効果を俺たちは期待してるのかもとは思った。ああ。その作品世界から半分目を覚まさせるっていうことはあえてね。そう。そういうところに、なんかやっぱ生々しさみたいなのを感じてもらいたいというかさ、その生々しいっていう目覚めるのは、まあその結構望むところというかね。そうですね。まあ僕はあのなんか一番面白いものは打ち合わせだと思ってるっていうところがあって、で、あのただ打ち合わせって打ち合わせとかでもって一番面白くないんですよ。なんでそれが難しいところだと思って、だから。あのただ内輪受けになった時に内輪に入ってると面白いんで、なんかここにこの内輪に入りたいって思わせるっていうのが最強だろうなっていうのが僕はあるんですよね。なんか内輪受けの言葉は全く使わないっていうのはそれはそれでなんか一つの流派でかっこいいんですけど、僕はなんかどうにかして入りたい器っていう内輪っていうのをなんか作れるといいなと思って、なんかそういうためになんか分かる人しか分からないものっていうのはやっぱり散りばめておいて、それをなんか分かりたいと思ってほしいみたいな、のがなんかその自分がやってることのなんかその根幹にありそうな気がするな、気がします。なるほどね。
そう、なんか友達の間でしか流行ってない言葉っていうのを連呼するとかっていうのがネットで、ツイッターとかでもよくやってる。連呼するのはやりすぎだと思うけど。やりすぎですね。前なんか、前なんかあるんですよね。あの、編集さんが僕に声をかける前に僕のツイッターを見てて、この人はちゃんとコミュニケーション取れる人なんだろうかってちょっと悩んでたって感じ。そういうのあるよね、そのなんか、うん、やっぱりおかしい人なんじゃないかっていうことは僕もよくさ思われたりしがちだからさ、そのなんかツイッターでのその振る舞いっていうのを、卑怯の振る舞いをね、まあ、あんまりしないようにしようかなというかね、そのなんか、うんうん、そのいらぬ敵をね作っちゃいけないかなという感じがするというかね、うん、気がします。うん、中野さんはね、中野さんはちょっと別の怖さあるかもしれないけど、なんかそういう、あれというかね、その。俺でも最近顔文字使ってるんだね。そう、そうだね。うん。確かに。親しみやすさを演出してるんで。おじさんじゃん、その言い方で、うん。親しみやすさ演出してますよ。最近顔文字使ってるからな。うん。そういえばなんか、おじさん構文とかも結構ね、ネットミームとか。ああ、そうだね。最近のネットミームって感じするね、うん、おじさん構文。手塚ちゃんはなんとかなのかな？かなってね、カタカナでね、うん、確かに、うん、連絡をもらえたことを大事にしなきゃダメ、うん、社会人としての先輩としてのアドバイスみたいなね、うん、おじさん構文だってさ、いまだにそのおじさん構文やってる人がさ、まあ、いるわけじゃん、そのなんか、うん、だからもうそれはもうめちゃめちゃその現実にいる人をバカにしとるというか ね、 そうね、その、うん、あれだからね、うん、振る舞いをね、うん、そうそうそう、一つの振る舞いの型を、一つの振る舞いの型をね、うん、こういうシャツの着方してるやつダサいみたいなのと大差ないですからね、こういうメールの G 牛とかね、そういうやつがね、うんうん、バリバリ財布とかさ、うん、そのマジックテープ財布とか G 牛だとか、うん、そういうのをバカにする向きとかがあるからね、うんうん、それとあんま大差ないっていうかね、ないよ、うん、っていうことですかね。そういうことです。何がそういうことなのか、まあ、面白いけど、あの人とぶつかる可能性があるので、ね、うん、まあ、ぶつかるときはぶつかって、そうぶつかったときは割と自分の方に火があるだろうなという想定でね、はい、やっていくってことだね、やっていくといいんじゃないかなと思います、うん、はい、じゃあ今週もこんなもんで、何か告知とかありますかね、はい、大丈夫ですかね、うん、告知、これいつに放送されるこれは、8月の、12日かな、うん、コミケ前かなこれって、さあコミケがいつなのかわかんないですけど、お盆真っ最中ですね、でも8月12日ってことは、うん、そう連休の中日です、うん、あの、うんうん、祝日と土曜日の間、うんうんうん、まあいろいろ漫画がどっかで読めるかもしれない、あ、荒牧さんもですかかもね、うん、何なんだその、かもね、かもねじゃないんだよ、かもねじゃ、かもねはずっとそうでしょ、うん、そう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 、うん、ということで、はい、うん、じゃあありがとうございました。はい、ありがとうございました。お疲れ様です。お疲れ様です。